福島県に行ってみた。震災以降けど小学校へ。滋賀県を出発。湖西道路を北へ。敦賀インターから北陸道へ。石川県。富山県。縦に長い新潟県を抜け磐越道へ。山を越えて福島県に入り、船引三春インターに到着。ここまでで約10時間、そして下道に出ると、真っ白やないかー。